大谷翔平選手を応援するファンの皆様、新助ハンディマンです。9月28日、いよいよ今シーズン残すところ2試合となりました。今日も3割目前のデビッド・フレッチャー選手にスポットを当てます。デビッド・フレッチャー選手の3割超え期待したいと思います。それでは参りましょう。レッツプレイボール。
チャー、4打席目。デビッド・フレッチャー選手は 4-0 でした。エンゼルスも残念ながら負けてしまいました。明日は今シーズン最後の試合となります。ぜひエンゼルスに最終戦勝ってもらいたいと思います。皆さん応援よろしくお願いいたします。それではまた。